はい、マッソゲームズでーす。はい、今日はですね、マッソのマインクラフトをやっていきたいと思います。よろしくお願いいたしまーす。バージョン 1.9 で初の、ね、マッソのマインクラフトサバイバルなんですけど、前回はクリエイティブでバージョン 1.9 をご紹介させていただいたんですけど、紹介の仕方あんまり良くなかったなーってね、改めて思いました。大変申し訳ありませんでした。はい、ということでね、今日サバイバルでこちらやっていくんですけど、今回はですね、皆さんにね、ちょっとね、お聞きしたいんですよね。常々ね、僕ね、バージョン 1.9 になったら拠点を変えたいと思ってますっていうね、でずっと言ってたんですけど、皆さんそれについてどう思いますか？今ね、こちら僕のね、今の拠点がこれバージョン 1.7 の時に作った世界なんですけど、この拠点ね、今のこの拠点なんですけど、バージョン 1.8 とかにあるものがなかったりする拠点なんですね。その時のものが生成されてない、そういう拠点なんです。花崗岩とかこの周りないですし、そういうものがね、ない実は拠点なんです。で、そういうものがないんで、全然ね、こう自分的に知識的に置いてかれてるなと思って、以前からバージョンが変わったら拠点を変えたいなって言ってたんですけど、それについてどう思いますかね。まあ、ネザーを経由していけばバージョン 1.9 のところにも簡単に行けるんで、そこで取ってくればいいんじゃないっていうね、話も全然ありですし、なんかね、今ね、迷ってるんですよ。このね、拠点をさらにこういろいろ整地したりして改築していったらいいのか、またね、こことかもね、なんか橋とか作っていい感じにこう広げてったらいいんじゃないですかっていうね、コメントもあります。コメントっていうか、そういう意見も多分あると思いますし、皆さんどっちの方がいいですかね。また一から拠点を作り直していくのか、ということでですね、今までね、作ったこちらのね、マスオの拠点をね、今日は散歩してみたいと思います。で、散歩して皆さんどっちがいいかなっていうのをね、コメント欄でいただけたらなと思うんですけど、はい、まずこちらがですね、サトウキビ畑です。一番最初に作ったサトウキビ畑がね、ここだったんですよ。まあ、これでね、紙を作って地図でね、しっかりこう、なんていうんですかね、ちゃんとしたものが作れてたんで、地図が作れてたんで十分だったんですけど、はい。で、ここがね、サトウキビのラージチェスト。で、ここが、やっとね、ジャングルに行けるようになった後の、ここだ、ジャングルポイントからも取ってきたココナッツなどですね。で、ここが、スノーマンって書いてあるんですけど、実はね、ここにね、雪だるまを一番最初、住まわせてたんですよ。雪だるまさんを。ですがね、残念ながら雪だるまさんは途中で消えてしまいましたね。はい。で、ここがちゃんと綺麗にしてないんですけど、経験値トラップです。まあ、勝手にね、こういう風に落ちてきて、こうやってやると、経験値が取れるというね、そういうところです。で、畑がですね、まあ、基本的に使うのが、このかぼちゃと、小麦、こういうものが多かったんで、まあ、こういうのしか実はね、作ってないんです。人参がね、結構効率いいって聞くんで、人参を作りたいなとも思ったんですけど、で、こちらが馬小屋ですね。金の蔵つけた馬、お馬さんいますけど、かっこいいですね。こんな感じで、ここ馬小屋でしょ。で、これまだね、ちゃんと作れてない、これ、はい、で、ここが羊さんの毛刈り場ですね。ね、前々回かな、ここの部分はね、若干作り方失敗したなとも言ったんですけど、まあ作る時は結構苦労しましたね、今思うと。はい。で、ここが花火の発射台です。ここに花火をセットして、あちらのボタンを押しますと、ここにね、綺麗な花火がこう上がるといった仕組みになっております。で、ここが牛小屋ですね。半分牛小屋で、ここでね、牛を飼ってます。このね、牛小屋ね、あんまりこう、作り方としては良くなかったなーって思いますね。なんかこう、肉がね、取れなかったりするんで、ちょっと作り方良くなかったなとは思うんですけど。そしてここが、サトウキビ畑です。ザワワザワワザワワということで、こういう風にサトウキビ盛りだくさんなんですけど、ここでサトウキビを取って紙にして、それを、エメラルドに交換っていうね、作業をしてたところです。で、あちらに行くとスーパー高い山がそびえ立つ、っていう、そういうまず拠点の一部ですね。こう思うと、まあいろいろ一応作ってはいたなとは思うんですけど、
ここネザーウォート畑ですね。ネザーウォートでしたっけ？ネザーウォートでいいんですよね。はい、ネザーウォート畑です。1個埋めておきましょう。はい、でですね、マスオのマインクラフトと言ったらなんですけど、こちら鶏肉製造装置といいますか、今はねちゃんと稼働してないんですけど、ここをレッドストーンにしたら稼働するのかな。レッドストーンちょっと今ないですね。ちょっとレッドストーン足りないんですけど、多分ねここをレッドストーンにしたらちゃんと稼働するんだと思うんですけど、まあ鶏肉を作るためのこの装置ですね。鶏が勝手に生成されてみたいな、鶏が盛りだくさんにね今なる装置なんですけど、これをね作動させとくと非常に重くなるので今は作動させてません。はい、まあ、こんな感じの装置を一応作りました。でですね、さらにトンネルをくぐってちょっと行きたいと思います。トンネルをくぐりまして、よし、走れ。こちらに行くと、こちらはね美術的なところになってますね。絵がたくさん飾られててとても綺麗です。はい、とても綺麗な感じになっているんですが、ここから先は村になりますね。ここのね村人をねこうねたくさん増やすのも結構大変でした。これ音変わりましたよね、 1.9 になってね、カチャッとか言ってね。はい、ここはアイアンゴーレムさんがこう生まれたりとか、あーまたここにアイアンゴーレムさん生まれちゃったな。これあんまり良くないんですけど、はい、ここで村人さんがどんどん自由に増えていく、そういう装置になってます。まあこれでね主婦さんいっぱい増やせて、エンちゃんとかね爆発再生とかいろいろ作れるようになったのは非常に大きい、かったですね。ということでこちらが村人さんのところでです。まあこういったところですかね、僕が今まで作ってきたっていうのをね思ったより作ってないですね。で一番上、あの上にそびえ立つのが電撃を受けたこのクリーパーを作るための装置ですね。非常に大変でした。多分僕のマインクラフトの中でも一番大変だった撮影なんですけど、そのおかげでクリーパーの頭がね僕の部屋には飾られてますよね。あれは本当に苦労して撮りました。非常に苦労して撮ったクリーパーの頭です。はい、とても苦労しましたというのがあるっていうね、そういう改めて見ると、ああこういうところだったんだと思うと思うんですけど、まあこういうね僕の村なんですけど、ここをさらに充実させていくのか、それともまたね一からこう 1.9 で作っていくのか、皆さんどっちがいいと思いますでしょうか。うん、これは皆さんの意見にね、こう意見でこう作っていきたいなと、改めてなんか思ったんでちょっとね伺っております。ぜひどっちがいいのかなっていうのね、皆さんの意見を聞かせていただけたらなと思います。ちなみにあのトロッコは要塞までつないでますし、まあ、ネザーにはねたくさんのトロッコがあるんですけど、はい、皆さんぜひぜひ意見聞かせていただけないでしょうか、いただけないでしょうか。はい、ということで皆さん今日も最後までご視聴いただいてありがとうございました。次回どうしていくのか本当に楽しみです。ということで以上マスオゲームズでした。バイバーイ。